さあ、かかりこ村に着いたわけなんだけど、まあ、とりあえずまず、このインパ様の部屋に行きたいよな。え、あれ？ここだっけ？え、ここだよね。ここに、インパが座ってたんだけど、今は、そっか、族長の部屋みたいな感じになってんのかな。リンク殿？この人なんか、外にいた人か、ブレイワイの時。ご無沙汰しております。まさかリンク殿とは思わず、油断しておりました。あ、この時に族長様と来たら、パーヤだよね。先代インパ様が引退され、なんか引退した方がね、元気そうだったけどね。今、パーヤ様は村の祭りごとそっちのけで、輪っか遺跡に夢中。だから、俺がもう、輪っか遺跡をどうにかして、もう解明する。それでもう興味なくせばいいんだな。ってことで、そうだ、ここ入りやぞあるんだよね。なんで、今ね、一回だけ強化できるので、いやまあ、頑張りの器かな。これでまた、ゲージが増えたね。でまあ、いろいろこの村を見てみたいんだけど、もう実はちょっと、動画外で、いくつかやってたことがあって、はい。まあ、こちら、装備屋さんなんだけど、ここにあった装備、全買いしました。それが、こちら。これね、忍び装備って言って、静かさアップって書いてあるじゃん。これで、敵モンスターに不意打ちとかしやすくなるっていう装備だね。で、こっちは、夜行スーツって書いてあって、多分光る感じなんだけど、俺もうそれ、指定でさ、ゲットしてたもんね。で、これは、ちょっと、え、あ、いけないか。あ、バレた、カリユーに。カリユー知らないの？リンクのことを。あ、怒ってる。ちょっとじゃあ入れないっぽいけど、いや、バレなきゃいいんじゃないか。で、俺はもう一個ね、輪っか遺跡を見つけてるので、これがまあ二つ目みたいなもんなんだよね。そして、お、その今ね、忍び装備着てるから、バレないか。待って、やばい。あ、カリユーお前すごいなあ、また怒られた。こっちは大丈夫そうじゃない？あ、あれ？見られてないか？今がチャンス。え？すごすぎだろ、こいつ！あー、やっぱね、でもいろんなところに遺跡落ちてきてるね。こっちの遺跡は、さすがに見られないだろうな。で、ここにね、どっかに石板があるはず。あった。こういうのを見て学ぶか。南の輪っか遺跡。あ、これタウロ書いてるんだ。王、共に魔王からハイラル国守る存在。その者、賢者呼ばれ者たち。これは当時のハイラル王国のことが記された石板だと思われる。賢者と呼ばれる人たちが魔王から国を守っていた。という内容ではないかと推測。まあでもね、やっぱここら辺の内容ね、知ってるんだよな。竜の涙とか見てるからね。で、ここは？ん？なんか、マックストルフちゃん。僕をこんなに虜にするキノコは君だけ。え、どうしたこの人？え、あ、この人石板の上で寝てるらしい。とんでもね。これね、めちゃめちゃレアなものなのに、それをベッドにしてるんだ。まあ、でも、このかかりこ村は、遺跡はあるけど、まあ、特に、なに、カリユやば。あ、俺気づいたらこんなところ飛んでたんだ。マジでよう気づいたな。もうこれ3回目ぐらいだぞ、俺。ってことで、じゃあ、いろいろ気になるところはあるけど、あれ？あ、ゾーラはこっちしか。なんでじゃあこっち側目指していこうか。あ、間違えた。さあ、あそこの眺望台が、うん、ゾーラの里には必要だね。なんで、わざわざね、めちゃめちゃ高いところまで登りました。ここでじゃあ、これさ、ゾナウギアで、こう、翼と扇風機、まあ、2個ぐらい。はい。おう。こんだけあれば、飛べるんじゃないかな、あそこまで。いきまーす。はい。あとね、ハンドルが欲しいところだね。やばい。ただ無駄遣い、今。落として、それを戻れこするか。あっぶね。これで、はい。いけ！うおー、ちょっとやばい。まっすぐ向け。よし、いいぞ。これで、あー、これいけるかな。やばい、ゾナウエネルギーがどんどん切れてきてる。これ補充するか。よーし、補充して、これで、こうやって上向けたら、ちゃんと上に上がってるか？いまいちわかんないんだよな。あ、でもすごいいい感じに進んではいるんだよね。上上がってくれ。そう。どう？どんぐらい上がる？ギリギリを攻めすぎると、俺が落ちる。これもうギリギリ。あ、やばい、翼が消える。その前に。もうちょっとでいい。いいんじゃない？いや、これよ。これが、ティアキンの、本質。おー。いや、綺麗に使ったな。さあ、そして、
眺望台を発見したね。ここ、うわー、なんか土砂崩れみたいの起きてるって。これ、なんだこの足になんか取られた今。危ね。ゾラ大地眺望台。これは、え？これ何で消せるんだ？これは火？いきます。えい、火じゃない。開けー。いや、どうするんだこれ。なんか、あ、水か。ここにさ、結構水とかがあるけど、ほら、これをぶん投げる的な感じかも。だからこれ水飲みを持って、えい。あー、そうだ。こういう泥みたいのも出てくるんだ。おー、いや、ここなんか、ね、球体？なんか空島が多い気がする。はい、ラネール地方でしょ。あー、ゾーラの里あった。そして、あ、空島も？まあ、本当にゾーラの里のなんか上にあるね。ちょ、でもその球体はまずめちゃめちゃ気になるわ。何これ、マジで入れるところある？あ、ここ、あ、入れ、おお、祠だ。ジルタグ町の祠。すごい場所にあるな。空を飛ぶもの。ちょうどさっきやってきた翼。普通に翼で、え、これだけでいいの？なんかでもいろいろあるけど、なんか流れてってる。これ翼持ってけってことか。何？なんか押し出された。あ、翼落ちた。ここにもう扇風機もあるので、はい、これで、あ、さっきみたいに、あ、やばい、扇風機起動したんだけど、あれだな、つける場所が良くないわ。もう下に行かないでくれ。これ以上下に行くと、ジャンプで行けなくなる。あ、でも悪くないな。いや、さっきやっててよかった。オッケー。これで、ここもじゃあクリアだ。さあ、そしてなんか、あ、これゾナウギアあるね。なんか久々にガチャするか。あ、失敗。なんか、え？光線の頭？何光線って。これが新しいやつだ。あ、そして台車。なんかスムーズに動くらしい。まあ、これでもさっきあったよね。いや、やっぱまだ俺の知らないやつがあったね。よし、じゃあこれで行くか。あ、出てきた。こっちでいいのかな？あったー！なんかすごい懐かしい！待って、こういう、あー。空も気になるなぁ。なんか、てか空からなんか、泥水みたいの降ってきてない？だから、いずれにせよ、天空行くのかもしれないなぁ。ということで、まぁ、ちょっといろいろ周りを見渡してみて、うわ、なんかやっぱ泥だらけ。まぁ、でも、綺麗な状態ではないなぁ。ということで、うわ、やっぱ泥、上から降ってきてる。ゾーラの里。シド元気か？ちょっとその前に、ここの祠行くか。モガワカの祠。水力発電。なんだそれ。これもまたなんか、新しい何かをする場所なのかもしれない。え？何これ？違うな。これなんか取り付けるやつだな。これこの上に乗せる的な感じ？いや、え？どういうことだ？え？待って。なんか、はめそうな場所ある。これいかにもここみたいな。どう？はい。違うか。あ、これ、電気みたいな感じか？でも待って、電気、どこだ？こっちにも何かあるから、これなんか動かせる。えい。ん？あ、やっぱ電気だ！え？これ止めて、はい。ん？あ、わかったー！だから水力発電か。これさ、繋げるんじゃない？で、これを、回転させる。ぐるーん。あれ？まだ足りない？これは距離を伸ばすんじゃなくて、別の場所にもう一枚つけるのか。そうすることで、勢いで、いけ！はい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 、そういうことか。で、これは、蓄電池みたいな感じだ。だから、ここに乗っけることで、はい。これなんか充電される。あー、すごっ！これなんかゾナウエネルギーみたいに溜まるんだね。そして、よいしょ。で、この弾たちが繋がってるので、あー！そうでした。はい、これで、よいしょー。オパールかー！そして次は、あー、ここに電気を流せばいいんだな。よっしゃ、これで、はい、おー！エレベーターが作動した。ここでも電気使うのかな？なんか電気とかはゲルドのイメージあったけど、
ゾーラの里でも使ったら、ちょっとでも難しいんだよね。さあ、そして、明らかにおかしくなってしまったゾーラの里。もう BGM が明らかになんかおかしいわ。そして、めちゃめちゃ泥が降ってきてる。よいしょ。あ、いやでも、ゾーラ族の人たちはちょっといるね。シド？あ、でもシドに似てる人か。ちょっとあのヘドローって言ってる。ごめんなさい。みんなの治療は一旦終わったんですけど、水飲みを使い切っちゃって。想定以上の被害で申し訳ありません。じゃあ水飲みが結構今貴重なアイテムかもね。いえ、仕方がないわ。それよりも里のみんなが無事でよかった。あとはあの像を何とかできれば。あの像？あら、旅人さんですか？話に夢中で気づけなくてごめんなさい。え、この人たちリンクのこと知らないかな？今、このゾーラの里は空から降ってくるヘドロのせいで大変なことになっていて、やっと一段落ついたところなのですが、ここがヘドロまみれのままで。あ、これあれか？水が出てくる石像みたいなところか？あの像は里のみんなにとってとっても大事なものなんです。あ、でもこれ、水の実をさ、スクラビルドして、こう、打ったら、ちょ、任せてくれ。これでこうやって、こう！どうかな？これで。これ、シド？シドっぽいな。なんか、まあ、ゾーラ族ってまあみんなあんな見た目だからな。ヘドロが！あなたがヘドロを洗い流してくださったのね。あの石像はゾーラ族の希望の象徴、私たちにとってもとても大切なものなんです。綺麗にしていただきありがとうございました。え、でも待って、シドは今いないのかな？え？あの像はかつて里を救った二人の勇士。え？あ、やっぱシドなんだ。待って、これリンクじゃん。てか。シドで会ってたんだ。いや、でもリンク気づかなかったわ、これ。ハイリア人の剣士、リンク様。石像になってる。いや、もう、ちょうどあなたみたいな背格好で、そんな瞳で。ハイリア人で、剣士。まさかあなたは。ああ、まあ僕ですよ。みたいに言ってる。本物の剣士、リンク？お本。明日ないですよ、ひふみ。ごめんなさい。いいね、なんか気持ちいいわ、有名人になってるみたいで。失礼しました。でもまさかあなたが本物の剣士リンクだなんて、私も驚いてしまいました。この里に来て以来、毎日のようにお噂を聞いていました。へえ。まあでもやっぱシドね、ずっと言いふらしてそうだよね。あいつはすごいやつだ、みたいにね。私はゾーラ王子、シドの言い名付け。そうなんだ。ヨナと申します。あ、名前出てなかったからね。これヨナって言うんだ、この人。へえ。初めて見た。ゼルダ姫様と共に行方不明だとお聞きしていましたが、どうしてここに？まあでも多分ここにもゼルダ来てるんじゃない？そんなことないか。ではこの里に来られたのもゼルダ姫様を捜索するために。いや、あれだな、ここは来てないな。多分天空だな、この上にいる気がする。そうだ、もしよかったらシド王子に会いに行ってあげてください。きっと喜ぶと思いますから。会いてー。シド王子は、雷獣山の頂上にあるミファー公園。ちょっと待った。ライネル、ちょっと待って。ライネルいるんだよなー、あの山。いや、ティアキンはわかんないけどね。あそこか、あそこにシドがいるのか。でも俺、滝登りのスーツ持ってねえからな。ヨナ様、お時間です。そろそろ行きませんと。このイムって人は、まあ、付き添い人みたいな感じか。すいません、リンクさん。私はこれで失礼しないと。いい色だね、黄緑。ああ、もしよかったら、シド王子に会いに行った後でも、上の階にある療養所へ立ち寄ってください。私もきっとリンクさんの力になれると思うので。へえ、あれか？なんか、マッサージとかしてくれるんじゃない？たまーにあるんだよね。それで HP 回復もっとできたりとか。わあ、でも、泥水だー。こんなんになっちまったのか。この足音は。話しかけてる。リンクか。ヨナ殿とはもう話をしたか。すごい。もう足音だけで分かるようになっちゃったか。あの方は今ゾーラの鎧の修理を試みてる。え、そうなの？あ、じゃあそのヨナからゾーラの鎧をもらえるってことか。そうだよね。そう、これ滝登れる鎧っていうやつだね。こ
この辺りの移動にはもってこいの代物。ああ、じゃあ、先にもうヨナのところに行った方がいいよな。ん？シド様。ああ、ため息ですわ。私、ずっと王の間を見守っているのですが、最近シド様のお姿をお見かけしないのです。いやー、多分、一人で頑張ってるんじゃないかな。いやー、もうこれは、助けなきゃな。もう友として。そして、あ、ここにいるね。この人が、あ、なんか、あと一つって言ってる。これが、うん、なんかめっちゃヘドロまみれみんな、頑張ってんだな。はい。ちょっと待って、なんか俺がなんか、されてるみたいになってる、ヨナに。ふぅ、本当にヘドロは頑固ね。患者さんたち、早く良くなるといいのだけれど。ここでさ、ゾーラの鎧欲しいな。ヨナ様、リンク様がお見えです。ここだよ、ここ。おーい。なんか、バシャバシャしてる。あ、来てくれたんですね。いや、もうなんか、溺れそうじゃない。力になれると言ったのは、あなたの持ち物、ゾーラの鎧をお返しするためなんです。先の戦いで傷つき、この里でお預かりしていたゾーラの鎧は、私が修復を試みていました。それで、作業はほぼ終わりましたが、最後に一つだけ。何が足りないんだ？昔アロワナという魚の鱗さえあれば修復が完了する。へえ、何昔アロワナって。え、最近いなくなっちゃったの？いやでも俺滝登りたいな。鎧の素材ですし、鍛冶屋のロスーリー、いやさっき話しかけたんだよな、あいつがロスーリーなんだよね。まあでもじゃあもう一回話しかけてくるか。お主か。早い。そう、昔アロワナについて知りたい。最近、雷獣山の頂上にあるミファーゾの近くで見かけた。じゃあ結局行くところは、そこか。だから、シドのところに行くついでに、行くか、ここの雷獣山。なんか思い出すわ。マジでね、ライネルに一瞬でボコボコにされた記憶しかないからな。では、じゃあこっち側の山を登ってけば、多分、雷獣山があるはず。ん？この人は何やってんだ？滝を！おお、貴殿は、先ほどはよくぞ石像のヘドロを洗い流してくれた。もしエラが、いや、ハイリア人だから鼻か？まあ、ともかく詰まったら、あの滝の綺麗な水を浴びるといい。驚くなかれ、上流のミファー公園でシド王子が清めた水だ。ああ、そうなんだ。あ、じゃあここは水がいいんだ。へえ。さあ、ちょっとじゃあどうやって登るか。まあでもトーレルーフとかでもどうにかなりそうだけどね。あ、ここは？うん、もうトーレルーフ専用のところだな。あれ？長い。だいぶ上まで来たな。さあ、待って、俺の記憶が正しければ、ここら辺ね、マックストリフとかあった場所なんだよな。え、待って、これじゃない？マックストリフ。俺の記憶？あ、ハイラルボックリだった。そして、なんか洞窟がある。え、洞窟、あ、でもぽいな。雷獣山中腹の洞窟。ここになんとか昔やろう罠は、まあいないか、さすがに。まあでもちょっとね、ここね、泳ぎがたくさん必要だから、あんままだ向いてないかもな。さあ、いや、もうちょっと上だ。ただもう少しで頂上だな。ここら辺に、あ、敵いる。やっべ。このヘドロの中、うわ、待って、動きが早い。まずい。ちょっと、うわー、助かった、チューリー。ちょっとでも、こいつは、はい、落として、かかってこい。こいつでもなんか、俺まだ多分倒したことないな。とどめ。よいしょ。オッケー。こいつのスクラビルドは16。すげえ、刀みたいな角だ。なんか武器にしやすそう。そして、あー、こういう石像あったな。なんかゾーラの人たちが作った石碑があるんだよね。あ、でもこれシドが書いたってことは結構新しいやつなのか。あ、思い出したのだが、我が姉ミファーのこの言葉、水と槍は一体になれる。改めて亡き姉への尊敬の念が強まるとともに、その後の槍の訓練により熱が入ることとなった。いい石碑。まあ、なんか水が操れるよ、みたいなことが書いてあったね。さあ、あ、もうこの上が、雷獣山のね、頂上なはず。そして、あ、結構空島からね、石が降ってきてるな。だからさらに、一応この上には行けるっていうことか。で、待って、あ、ミファー公園来た。シドいる？どこだ？シドは、このさらに上の方か？待って、うお、すごいことになってんな、これ。なんだ？あ、シド！いた！何をやってるんだ？あ、これなんか水を清めてるっていう感じか？すごい、集中してる。話しかけていいものか？あ、気づいたか？本当に君なのか？
わあ、なんかまたたくましくなってる、シド。あ、いたかったぞ、リク。あ、あんま変わってない。よかった。大人っぽくなったと思ったら、残ってたね。久しぶりだな、リンク。行方不明と聞いて心配していたんだぞ。一体何があったんだ？まあ、いろいろあったんだよな。ゼルダ様もいなくなっちゃって。ハイラル城の地下でそんなことが。しかしその後目覚めたのが空の島とは。空。やはり空が全ての鍵なのか。そうだよな。この泥も空から落ちてきてるもんな。いや、実はこの辺りに降るヘドロの元凶はあの空に浮かぶ島にあるのでは、と考えていてな。だから今、遺跡の破片や空に関わる歴史書をゾーラ族の学者に調べてもらっている。俺自身はここのヘドロの対処で自由には動けないからな。ほら、ここはゾーラの里に流れる水の源流。ヘドロが混ざった汚れた水を俺の力、水を操る力で分離してきれいにしてんだ。すごいな。めちゃめちゃきれいにしてるじゃん。今はこれを続けなければ汚れた水が里に流れ込んでみんなが苦しむことになる。だからここを離れるわけにはいかない。え、共闘できないのかな。だがリンク、もしゼルダ姫の行方が空の浮島や遺跡と関わりがありそうなら、さっき話してた学者のところへ行ってみるといい。ジアードというじいさんだ。へえ。役に立つ情報が何か得られるかもしれん。ジアードはこっから北西にあるトトコで調査を続けてる。あ、待って、懐かしいこの BGM。 そういえば久しぶりに会えて本当に嬉しいぞ、リンク。またいつでも訪ねてきてくれ。いや、シドはね、なんかやっぱ助けたいよな。あ、門番だ。あの人いないのかな。なんかブレワイにいたミズリみたいな人いたよな。うちの娘が遺跡の調査隊に抜擢とは。後でちょっと様子を見に。あ、でもすごい黒いゾーラ族だ。おっと、気づかず失礼したゾラ。あ、ここの遺跡ってなんだこれ。もしかしたらなんかあるかもしれないからな。ん？ああ、あ、じゃあトトコにも、トトコにいるんだ。じゃあまあこれから向かうところだな。まだ100歳にもなってない未熟者なのに、いやー出世したものゾラ。ゾーラ族はめっちゃ年取るんだよな。そして祠があったので、ちょっとそこの祠行ってみるか。ん？いや、ヘドロになってる。異変、あの祠。水飲みもね、結構限られてるからな。空に泊まるもの。なんかでも結構空関連多いな。やっぱこれから空島行くからっていうことか。これは何？あ、なるほど。これ、撃つと、はいはいはい、その場で浮かぶんだ。まあだから、本当に単純に便利なものだよな。こうやって前にじゃあ移動してきて、はい、こんなもんでいいかな。飛んで、ほっ！よし！あー、でも、そういう単純なものもあるんだね、まだ。まず、ここの橋を、つなげると。あ、これ待って。ちょうど、あー、これちょうど穴開いてるわ。だから、これ起動させて、あえて、あ、まあ、これ真ん中とかに置いてもいいのか。そうすることで、これ、はい、ここにくっつけられて、渡れる。うわー、すごい固定力。さらに、これら一緒に動かすことで、あ、もう、え、どこにでも階段とか橋を作り出すことができる。便利すぎないか？これ、もっと使える。持ってこう。はい。ここで、さらにね、ここに弾があるんだよね。なので、これさっきのやつをうまく使えたらさ、待って。ふん！さすがにまだ足りんわ。まあ、ここまで繋げれば、えい。もういけたね。よし、これでクリア。昔アロワナってさ、ここら辺にいるって言ってたよね。うわぁ、ちょっとね、あんまここの上登りたくないよ。なんか怖いから。なんか嫌な思い出あるから、え、ここか？あ、でも絶対アロワナじゃないな。カニだな、これ。で、これもカエルだもんな、絶対。いや、ただ、じゃあこんな感じでいるのか？いや、でも、アロワナってね、もうちょっとなんか海みたいな場所にいそうなイメージ。あ、ミファーゾー。あ、ここにいるって言ってなかった。ミファーゾーのところに、アロワナ、え？これじゃね？ああ！そんな、ダメだったな、今。これ、昔アロワナ。ちょっと俺、静かに泳げ。いけ！よーし！え、昔アロワナ、普通にいる。わ、なんかでも、いいね、ミファーゾ。え？びっくりした。おー、誰かと思えば、リンク殿ではないか。ご覧あれ。
この雷獣山も生まれ変わってミファー様の像を祀る公園となったぞ。いや、それは良かった。じゃあライネルはいなくなったか。今やここで我々ゾーラを見守っておられる。このヘドロ難を耐えられるのも皆の努力と偉人のご加護あってこそだな。そういえば石像の足元に見たこともない魚が泳いでいるぞ。あ、これだな。うん、いやでもね、この運よくミファー像の下にあってよかったな。なんか聖なる力もらえない？まあもらえないな。いや、おっしゃった待って、うわー今一瞬コログの声した。え、気のせいだよな。あ、いたー。待って、どこ、こんなところでさ、はぐれるなよ。あ、まあいけなくもないな。これこそさ、なんか台車とかに乗せていけばいいんじゃね。まあ、せっかくさっきゲットしたし使ってみるか。ほら行くよコログ。これで、これでもヘドロでつまずいちゃうよな。ってなるとこの階段とかから流すのが手っ取り早いか。いいな、ちょうどいい公園ができてよかった。いけー。ん、あ、これ起動させなきゃいけない。えい、ん、これなんか起動とかいう問題じゃないすごい、意外とキャスターの周りがいい。やばいね、俺コログで実験してるわ。えい、あ、いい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 、ガタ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 まあでも、あ、近いわ。もう普通に持っていけばいいな。連れてきたぞー。よし、え、なんかでもここら辺いろんな素材あるな。さあコログの実25個目。いい加減ボックリを見つけたい。これなんだ、なんかそこのね、玉も気になるんだけど、あれ、ちゅ、玉じゃねえ、これ気球じゃん。あ、こっからでも空島行けるっていうことだな。まあ、とりあえずまず、さっき言ってたところ行こうか。これは、こっち側でいいんだよね。あ、待って。途中に敵がいる。まあ、ちょっと、人狩りしていくか。待って。あそこに、火が、あ、じゃあ爆弾があるから。ほい！はいー！これでまず、いろんな奴ら吹っ飛んだべ。で、こいつも倒して、もうあと、あの紫色のやつだけ。あ、青かこれ。あ、ちょ、やばいやばいやばい、なんか、ガクガクする。こいつ。はい。この角ね、やっぱ、強いからね。もう倒して、はい、これで、もうじゃあこいつだけか。いや、やっぱ、うん。あ、この刀マジで、ま、やべ、油断した。え、どっから撃たれた今。こんなところにいた。オッケー。いや、これ待って。意外と、まだ兵が隠れてる。やべえ、壊された。どこ？あ、いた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 。はい。一発、二発、で、こっちにもいたな。行き過ぎて、やだが、この頑張りゲージの量、半端ないな。え、めっちゃ浮いてられる。はい。え、いいじゃん。いや、なんか、強くなってることを感じるな。この中身は、やっぱもう、三つ目の村に来てるからね。だんだん、ライネルブーメラン、マジか。ここでそういうの出るんだ。びっくりしたー。いきなりライネル要素。まあなんならね、一回会って、ね、俺の強さをね、思い知らせてやってもいいけどね。そして、ここが、一応トトコっていう場所なんだけど、ここになんか誰かいるって言ってたよな。うん、なんか、ん？洞窟みたいなところ。あ、いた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 。この人だな。調査か。あ、ドゥンマ！これさっきの護衛の娘だ。ああ、学者の考えることはわからん。もう少し慎重に調べられないものなのか。あ、もしかして、今の独り言聞かれていたのか。学者の悪口言ってた。違うんだ。ジェラード殿が遺跡の調査のためにと言って、危険なものでもベタベタ触るもんだから。護衛としては気が気ではなくて、ちょっとぼやいてみただけなんだ。遺跡、あ、そこか遺跡。あ、やっぱそうだ。ジェラードいる？あ、そこにいんのかジェラードか。まあ、でもこの遺跡明らかに怪しいよな。学者のジェアード殿にとっては専門分野だから目を輝かせて夢中になっているのさ。なるほど。でもなんかここら辺まだない。なんか怪しい匂いがするぞ。泥まみれでそれどころじゃないな。おー、なんか、あー、ぶっ壊れてるんだ。古代ゾーラの石碑って言ってる。ぬー、このいかめしい様式、荒波を思わせる書体。これこそ遥か昔我らゾーラの祖先が書き残した古の石碑。だいぶ切り取られてるけどな。空魚の地に立ち雫が水の架け橋の。むこれなんかのヒントになってるんだと思うけど、ん？気づいたか。おお、リンクではないか。気がつかず悪かったぞら。いや、しかし聞いてくれ。この大発見を。
これはまごうことなき古代ゾーラの石碑。しかも空に関する記述がありそうなのだ。へえ、いや、まあ、わらべ歌みたいな感じで、めちゃめちゃ重要な文だな。で、ここになんか壊れた石碑ない？俺だったらくっつけられるけど。だが肝心の石碑が欠けてしまっており、全容がわからんぞら。なんとかして解読できればよいのだが、参ったぞらな。ないか？ここら辺に。なんか、石碑の破片みたいのないのかな？あ、待って。これ？これ？これじゃん！これじゃない？すぐそこにあったけど。だから、これ、水飲みで、えい。水飲みの水の量半端じゃないな。これ、いけそう。ああ、ああ、危ねえ、危ねえ、危ねえ。一個で大丈夫？あ、いや、一個で大丈夫そうだ。これを、あ、向きがむずいんだよね。これ意外と。よいしょ。いいじゃん。これ読めるようになった。なんと、石碑が。リンピオ、感謝するぞら。マジですぐそこにあったけどな。おお、読めるぞら。空魚の血に立ち、周囲を見よ。さすれば宙に浮く岩々に雫が見えるだろう。何？空魚の血っていうのが多分大事だな。その雫、王の証で射抜くとき、水の架け橋のありか示されん。あー、コローグみたいな感じだな、多分。これ、我らゾーラ族と空の民、繋ぐものなり。素晴らしい。まさしく空へ行く方法の手がかりになりそうぞら。しかし、この文自体が謎かけのようになっておる。一難去ってまた一難ぞら。まあ、でも、そんなに難しくはなさそうだけどね。王の証、というからにはまずは、ドレファン王？え？ドレファン王いたんだ。あ、もうきっといなくなっちゃったんだなって思ってたけど、ドレファン王いたんだ。ヘドロ調査に行ってたっぽいね。だから、まず、ドレファン王に会えばいいのかな？ってことで、よっしゃ、ドレファン王はそろそろ戻ってきてるって聞いたんで、こっから、あ、もうこれ行けるな。ここの部屋にいるはず。よし、大幅ショートカット。ん？え？ドレファン王ピンチだって言ってない？ドレファン王パンチ。あ、ピンチじゃなくてパンチね。ドレファン王パンチ。そしてキック。強いぞ。ジャブーフフフどんな遊び？わー、やられたー。ヘドロドロドロなの。グルル深く卑怯な魔物の目。こうなっては仕方がない。秘密の場所に隠れるぞよ。この秘密の場所、多分。ヒントだな。え？なんだ？この子供が知ってんのか？ドレファン様ごっこなら間合いだから入れないぜ。続きができないならあっち行ってくれよな。え？なんか、え、そんな、ちょっと聞いてみよう。いやはや、王の間を掃除していたら子供たちに追い出されてしまったであります。え、ちょっと待って、じゃあ、ドレファン王はどこにいんの？しかもなんか、え、これなんか最近の出来事の真似？これじゃあ絶対にヒントになってんじゃない？どっか隠れる場所があれば最高なのですがって書いてあるから、なんか隠れながらこのドレファン王の話を聞けばいいんじゃないか。例えば、この椅子の場所とか。いや、さすがにバレるか。なんか情報を知ってる人いないかな？ちょっとじゃあ、ヨナに聞いてみよう。え、あ、そうだ、昔アロワナ持ってきた、忘れてた。これで、じゃあ昔アロワナどうぞって感じで、これどうだ？これで、どうやって直せるんだ？なんかこいつの鱗とかだっけ？お待たせしました。さあ、ゾーラの鎧？来たー！これめちゃめちゃ便利なんだよな。滝登れるからね。で、これで、ま、滝登りできるんだけど、え、あのヘドロは登れないんだ。でもこっちは登れるよね。ちょっと濁ってても、水の滝は登れるっぽいね。いや、これは、でかいな。あと、ドレファン王を聞いてみよう。あ、でも、うん、子供たちの話しかしないな。この人に話を聞いてみよう。ドレファン王どこだって。まあ、この人もやっぱ、子供のことしか言わない。まあ、でも絶対にこの子供はヒントだね。そして、何か変わったこと。これもなんか、ん？スババ兵隊長の帰りが遅い。スババ、どこにいる？ん？消防台にいるのか？の周辺を見張りに行ってから戻ってこない。うわ、ライネル怖え。いやーでも、助けに行くしかないか、スババを。ちょっとじゃあ、あそこの、ここだね。この消防台、行ってみるか。ん？え？あ、え？これスババ？スババ！ヘドロに当たってなんか、
伏せてるな。これちょっとよかった、見つけられて。えい、スババがなんか埋まってたわ。これでた助かったゾーラ、ありがとう。ゾーラの里の兵隊長である私がこんなところで倒れるとは情けない。エブ、あの天変地異の後、このベトベトが急に空から降り始めて、ゾーラの里やこの辺りの水も汚されてしまって、みんな困り果てているゾーラ。でも何があったんだでもヘドロ直撃するってかわいそうだけどな。こんなものしかなくて申し訳ないけど、俺にこのゾーラの槍。ああ、え、濡れると高い攻撃力を発揮する。待って、あ、これだけか。まあじゃあとりあえずシドのところに戻ってみるか。シドはなんか知ってたりしないかな。おお、それはゾーラの鎧か。そう、なんとかゲットした。やはりその鎧は君にぴったりだな。ゼルダ姫の捜索にもきっと役立つはずだぞ。それでそのゼルダ姫捜索についてだが、リンクの方で何か進展はあったか。あ、これでもシドなんか知ってそうじゃない。空魚の地、宙に浮く岩々とそこに見えるという雫、それに王の証か。考えても謎は深まるばかりだな。うーむ。あ、これでなんかいろいろ聞けるのか。王の証ってなんだ。あ、でもドレファン王に聞くのがいいのか。あとはヨナは、ヨナさんは俺の言い名付けだぞあ、なんか珍しい、こんな指導。子供の頃は仲も良かったんだが、久々に会ったからか少し気まずくてな、あまり話せていないんだ。しかもこんな状況の中、里のことをいろいろと手伝ってくれていて頭が上がらないな。まあやっぱ第一はドレファン王優先だな。これやっぱり子供たちがヒントなんだよな。いや、これさ、ここでこっから水に入ればさ、はい、あ、意外といけそう。え、あ、やばい、ちょっと水音立てるな。え、あ、聞く、え、聞くなんてコマンド出た。やったか。だがヘドロでドロドロ不覚を取ったぞよ。なんだこれ、なんかの暗号か。ドレファン様、ひとまず、え、この人たちが、え、ドレファン、いや、そんなわけないよな。え、おい、ちゃんとやれよ。あ、ドレファン王ごっこだから、ドレファンの真似をしてるだけだよな。やっぱり、ムズリ様と魔物の一人二役なんて、僕には無理だよ。あ、ムズリいたな。最初めちゃめちゃリンクを疑ってたやつね。ねえねえ、ルラチュね、ずっと気になってたんだけど、ドレファン様が隠れてる場所ってどんなとこなのかな。俺知ってるぜ。前にドレファン様に聞いたことがあるんだ。確か清流の御所って言ってたっけな。なんだ、清流の御所。清流ってことはやっぱり綺麗な水が流れる場所ってことは、あの、シドがいる場所か。最近里の周りの水はほとんどヘドロで汚れちゃってるけど、おう、雷獣山と里の間のどっかに、え、そこに隠れ家があるんだ。今でも綺麗な水が流れるところがあると。しかも秘密の入り口が滝の裏にあるとか。へえ、なるほどね。わ、子供に言うとこうなるって、絶対言いふらされるって。水の綺麗な滝の裏、ちょっとじゃあ探してみるか。やべ、バレた。それは誰にも言っちゃいけないって、ムズリ様が。大丈夫だって、誰も聞いちゃいねえよ、こうなるからな。よし、じゃあ滝の裏行くか。さあ、じゃあここに来たけど、滝って言ったら、あ、ここだよな。ここかあ、いや、まあ滝いろんな場所にあるけど、じゃあまずこっから見てみるか。ああ、登っちゃった。いや、でもここはなさそう。じゃあ次は、あれ、てかさ、俺なんかさ行ったよね、なんか途中洞窟入ったよね。いや、そこではないか。まあ、でも滝の裏って言ってたよな。ここはどう？えい。あ、でもダメだ、泳いじゃうわこれ。え？あ、ここ？ここ？ん？清流の御所？え、ここ？え？え、これ、え、どうなってんのこれ？どこに何があんのこれは？え？あ、いや、これじゃん。ここにドレファン王がいたの。え、気づかなかった。めちゃめちゃ泥だらけ。あ、ムズリじゃんこいつ。む、何やつ。お前はリンクではないか。どうやってこの場所を見つけたのだ、一体何を企んで。待て、ムズリ、いきなりそれではリンクも何が何だか分からず驚いておるではないか。なんかドレファン王ちょっと瀕死じゃない。何かあったのか。久しいな、リンク。ゼルダ殿と共に行方不明と聞いていたが、何故ここに。
でっかー。なんとそのようなことがそなたとゼルダ殿に。ゼルダ姫は忽然と消えただと。嘘をこくな。あ、見たか。ハイラル城の異変が起きた直後、わしらはこの目でゼルダ姫を見たのだ。落ち着くぞよムズリ。リンクの瞳は嘘をついておらん。変わらず我らゾーラ族の友のままぞよ。きっと何か事情があるに違いない。リンク、まずはわしらの見たゼルダ殿についてと。なぜわしがこの清流の御所に身を隠すことになったのかを聞いてほしいぞよ。あ、じゃあここでもなんかゼルダを見たってことか。空に現れた浮島、降り始めたヘドロや遺跡の破片、それらを調べようとわしとムズリが里を出た時のこと。ヘドロの魔物を従えたゼルダ殿が空から舞い降りてきたのだ。あ、じゃあやっぱ空か、次の舞台は。そしてあろうことか我らにその魔物をけしかけてきたぞよ。そうだったのか。だからこんなにドレファンを弱ってるのか。見事ドレファン様はその魔物を撃退なさったが、戦いの中でヘドロに侵され、気づけばゼルダ姫は姿を消していたぞら。ゾーラ王の負傷の原因はゼルダ姫のご乱心。まあみんなやっぱ分かってないからね。すごいな、もう全国でゼルダの分身が襲ってるな。そのためこの清流の御所に一時的に身を隠されることになったのだ。まあこんな巨体だったらすぐ気づかれるしな。一方でこのゾーラの里の付近にも現れ、さらには魔物をけしかけてきた。ますます分からぬが、しかしゾーラに限れば確かなことが一つだけある。全ては空から降ってきたということぞよ。だよな、やっぱ絶対に空なんだよな。え、でもどっから行けるんだ。シドも遺跡に詳しい学者のジアトに調査を命じておったな。進展はあっただろうか。いや、もうすでにね話してきたんだよね。あ、ドレファンはもう知ってるかもしんない。ドレファンこそが王の証とは、ゾーラ王の鱗。あ、そうなんだ。だったらドレファンの鱗、古の儀式ではそう呼ばれたと聞くが、どう使われていたのかもう知る者はおらぬ。しかしわしの鱗が役に立つならほれ持っていくといい。この程度遠慮はいらぬ。足りなくなったらまた取りに来るがよいぞよ。あ、まあ、そんなたくさん鱗あるんだ。あ、これドレファン王の笑い方か。シャブフフフ。おお、しかもスクラビルド攻撃力あるんかい。しかしわしもあのような魔物に遅れを取るとはもう年ぞよ。そろそろシドに王位を譲ることを考えてよいかもしれん。いや、もう俺てっきり譲ったのかと思ってたわ。ドレファン様。いや、ムズリはね、ブレワイの時めちゃめちゃリンクに攻撃的だったんだけどね。まあもう一回助けてるからね、ブレワイの時に。だから今はそんなに攻撃的じゃないね。まあそれもこのヘドロ騒ぎが落ち着いてからの話ぞよ。シドにもわしのことを、そしてこの王の鱗のことを伝えてくれ。わしのことは心配いらぬ。お前のすべきことをせよ、とな。いやでも俺シドが王になるところも見てえな。この滝からさ登れるかな、このゾーラの鎧があったら。いきまーす。えい。あ、登れる登れる、いいねー。いや、このスーツ便利で、こっからさらにまたここの滝にイン。あー、いい。でもうね、ここにはシドいるよな。よし、王の鱗ゲットできたな。おー、リンク、ゼルダ姫捜索について何か進展はあったか。何？父上が魔物に襲われていただと。あー、そっか、みんな知らないんだ。そのそろそろ王の間に帰ってくるって言ってたから。しかもそれをけしかけたのはゼルダ姫。一体どういうことなんだ。いや、今は父上の言葉を信じ過度な心配をするのはよそ。リンク、父上のことを教えてくれてありがとう。空から降りてきたゼルダ姫に、魔物ヘドロ、俺と君の目的は同じく空にあるようだ。そして石碑に記されたという王の証が父上の鱗ということも分かった。残る謎は空魚の地。そうなんだよね、空魚の地と宙に浮く浮く岩々とそこに見えるという雫。でもこれも誰か知ってる人いないかな。そうだな、まずは空魚の地を探し出せればこの雫というものについても見えてきそうだぞ。リンク、もし何か分かったら俺にも教えてくれ。これさ、マップか、なんかトカゲ岩みたいな感じでさ。いや、そういうわけでもなさそうだな。空魚、これか、絶対これじゃん。空魚の地って、あー、じゃあそこに行けばいいのかな。だからここに気球があったのか。じゃあこれで気球をうまく取り付けて行きまーす。はい、お、あ、飛んだー。
これ空魚の血は、あ、てかそれ意外と思ってたより近いか。確かに空から見たら魚っぽくなってるな。これじゃあ何、一回写し絵とかで撮った方がいいのかな。えい、一応ね。そしてちょっとじゃあもう一回降りちゃおっか、ここら辺。本当になんか岩がまばらに浮かんでるな。そしてなんか特別なことあったりするか。魚鱗舞う島、まあ、魚の鱗っていうことだよな。もうなんかある。はい、間違えた。いや、まあ、特にあるわけではないけど、このなんか周りの岩が雫の形してるとかあるのかな。え、ん、あ、すごい。え、なるほど、この向きで見たら雫だ。で、ここに、なんだっけ、弓で、何を撃つんだっけ普通に弓撃っちゃった。あ、これで王の鱗を撃てばいいのか。なるほど。ワンチャン外した時用にこの5つを持ってきたってこと？お！合ってる！わー、でもこれなんか祠みたいな難しさあったな。トリックアート、やば。え、大丈夫かこれ、誰かに当たんない？はい。王の鱗、すご！これで、あれだっけ？天空に行ける道ができたんだっけ？わー！さあ。じゃあ、これで遺跡の謎が解明されたな。ヨナと一緒にいるじゃん、シド。あれなんか、ちょっといいな、これ。ちょっとタドタドしてそうで。ちょっといい写真。間違えた、ピン刺しちゃった。これ、あー、望遠鏡や、これ。ちょっとじゃあ、話しかけてみるか。はい。わあ、この後ろの背中に背負ってる槍、マジで懐かしいな。これミファーのやつだよね、多分。ヨナさん、どうしてここに？シド君に相談があってきたの。シド君ヨナさん、シド君、いいね。私ずっと考えていたんだけど。あ、リンクさん、ちょっとなんか、すみません。ちょっとタイミングが悪かったかな。おお、リンク、どうしたんだ？何か分かったのか？これ一緒に行ってくれないかな。古代の石碑の謎が解けて光の柱が現れた。石碑にあったことが正しければ、その場所を調べれば空への道が現れるのか。さすがだな、リンク。これは大発見だぞ。ちょっとなんか、シド、リンク来て嬉しそうじゃない？助かったーって思ってそう。ねえ、シド君。私、その光の柱の調査には、シド君も一緒に行くべきだと思う。ヨナさん、いいこと言う。俺もね、シドに来て欲しかった。今までずっと考えていたの。あなたがもっと自由に動けたらって。シロ君とリンクさんが力を合わせれば、きっとこの危機も乗り越えられるはずよ。いや、もうだってあの石像通りだもんな。それは、そうかもしれないが。どうしたの？一体何を迷ってるの？いや、まあシドモンの気持ちもわかるけどな。おい、何？え？なんか出てきた。うわ、洞窟によくいるやつの泥バージョン、ヘドロライク。こいつ中ボスか。やるしかねえな。ヘドロをまとった魔物、まさかあれが父上を襲ったやつなのか。シロ君、水は少しの間なら私たちの力でもなんとかなるわ。だからもう代わりにシドがやってたことをヨーナさんに委託して、シドは一緒に戦おうぜ。リンク、一緒に戦ってくれ。当たり前だろう。シドの能力を知りたいな。奴はヘドロで身を守っている。厄介そうな相手だが、木を見て声をかけてくれ。俺の力で君に水をまとわせ、攻撃から守ることができる。え、今回のシドの能力は防御なんだ。武器を振るえば、まとった水を放つことができる。へえ、なんかいろんなことに使えそうだね。へえ、強くない？じゃあやるしかねえな。はい、じゃあこれ水を守って、くれ！おお！あ、すごい！これで、この泥が取れたんで、こいつね、たまに、核を出すんだよ。まだか。いや、この攻撃を避けて、やばい！この泥で足が取られる。来た！この核を攻撃すると、こうやって降りてくるから、これで、行くぞ！いや、HP はそんなに多くない。やば。3分の1ぐらいだな。で、これ、ちょっと、シド、頼む。
はい。これ防御に使ったら一回完全防御できんのかな。やばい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 。ただ、ここへの道を切り開くしかない。はい。で、あ、いいね。これ、結構強いんじゃない？攻撃力がどれぐらいなのかわかんないけど、これちょっともう一回攻撃したらどうなる？やばいって、結構いて。これは、ドレファンをやられたのも納得できるかもしんない。これ。いや、でも、あ、シドもやっぱ攻撃してくれてるね。なんだこれ、降臨の槍だっけ？お、シド、気をつけろ。今は攻撃しても意味ないぞ。で、これ出てきた瞬間に、はい。OK。一回、やば、ちょっと俺、四方八方塞がれた、泥に。で、こいつが泥の攻撃をしてくるので、はい、危ない。で、これ泥でさ、ちょっと、アップね。で、3回くらいやると、はい、オッケー。もうこれで畳みかけるぞ。いけ！よーし！なんか中ボスの類では、今までよりかは強かった気がする。こいつでも、スクラビルドとか落とさない？あー、宝箱か。やったな、リンク！思い知ったか、ヘドロの魔物め。いいね。なんか、子供っぽさあったね、今。皆も無事か？大丈夫そう。あ、だからちょっと人増えてるんだ。よかった。ヨナさんにもしものことがあったら、俺は。また魔物が現れないとも限らない。やはりヨナさんは里へ戻った方がいい。ありがとう、シロ君。でもさっきのリンクさんのお話。貯水湖に現れたっていう光の柱、それを調べればもしかしたら。空から降ってくるヘドロの原因やゼルダ姫様の行方がわかるかもしれないのよね。いや、ヨナさんなんか強いな。やっぱりこうなったらここは私たちに任せてシロ君も調査へ行った方がいいと思うの。確かに俺も一緒に行きたいところだが、ヨナさんたちをこんな危険なところに置いては。さっきも任せてくれたじゃない。少しくらいなら私たちだけで大丈夫よ。うわー、この信頼関係な。いや、もうすぐ終わらせてくるか。じゃあ、しかし、シロ君、私のことを心配してくれるのはすごく嬉しいわ。でも、あなたはゾーラ族の王子。いずれは里の人々を導く立場。そうだよな。だってこれでワンチャンそのドレファン王から王座を引き受けるかもしれないしな。失うことを恐れてはダメ。過去の自分を克服して何も恐れず前に進まなきゃ。いや、でもなんか、すごいわ。シドにぴったりの女性です。だが俺は意外と、でもシドもなんかこういうところあるんだな。なんかいろんなところ知れていいわ。ああ、もうらしくない。ここは私に任せなさい。シロ君はいつものように前だけを見て思うように進めばいいの。いつもの俺らしく。いや、でもやっぱさ、ミファーのこともあったからさ、やっぱなんか簡単には決断できなさそうだよな。大丈夫。私はいなくなったりしないから。そうか。俺は、大切なものを失うことを恐れていたんだな。おぉいいね。いや、やっぱ俺はね、シドが好きだわ。わかったぞ、ヨナ。俺はヨナを信じる。ここは頼んだぞ。吹っ切れたな。行こう、リンク。光の柱へ。来た！これ、見たかった、この笑顔。先に行ってるぞ。いや、めっちゃいいわ。いや、おかげでこれで二人で戦えるね。やっと吹っ切れて、いつものシロ君に戻ってくれたようね。彼は自分が大切なお姉さんを守れなかったってずっと悔いていたの。やっぱそうだったんだ。そして今度は私のことを思ってくれて、動けないでいた。でもシロ君は私を信じてくれた。やっぱり彼はこうでなくっちゃね。いや、そうよ。あれがシドだよね。リンクさん、シド君のことよろしくお願いしますね。なんか、セリフ逆だよね。俺が頼む立場だけど、まあ、今回に至っては、こういうことになるのか。ちょっとじゃあ、あいつ、なんかいいの落としてない？王家の両手剣。ちょっと口でね。気のせい。いや、でも、こういう元が強い装備は、
やっぱ結構強いからね。これじゃあ黒ボコブリンと混ぜたら、これ待って、相当強くなるぞ。はい、31攻撃力、黒ボコブレード、めちゃめちゃ強くない？そして、ありがとうございます、リンク様のおかげでシド王子が調査に乗り出せたゾラ。やっぱみんなシドの強さは知ってた上で動けなかったんだよな。シドはまだ気を緩めることはできませんが、ゾーラの未来は明るいと僕は信じているゾラ。まあ、それぞれのね、希望をちょっとじゃあ今託されてるところなんだな。よっしゃ行くか。ん、ここで、え、何、なんだあれはって言ってる。あ、これ俺が出したやつだよね。なんだあれは。東の貯水湖から光の柱のようなものが。これも天変地異の影響なのだろうか。違います。俺が意図的に起こしました。行くぞ。あ、でもちょっとさすがに泥水に入ってはいけない。え、これもうさ、ここに触れちゃっていいのかな。でも多分ここに触れたら天空に浮き上がるっていうことか。よっしゃ行くぞ。触れる。あ、待って、クリスマス、シド、ちょ、ここだよ。まずい、シドに会う前に溺れる。シド気づいてない。さあ、これもうじゃあ、挑むのか、水の神殿とやらに。行こうか、シド。てかこれどうやって上上がれんの？俺今上上がれなかったけど。あれが空へ行くための手がかりか。あ、来たー、この、先祖からの、謎の信号。何だったんだ、今のは。いや、今はそれどころじゃないぞ。あの光、一体どこから。え、水の中か。俺に考えがある。はっ、上がれんのか。水にはでもなってないよね。え、どういうこと。やはり思った通りだ。そこに入り口のようなものが見える。そうなの。飛び込め、リンク。やっぱ一人じゃいけなかったな、ここ。行くぞー。はい、ここにじゃあ飛び込めばいいんだな。ここか？サンキューしろー。行った。本当に、地下だったんだ。もうてっきり空中かと思ってたわ。え？ここが水の神殿？いや、違うよな。まさか、いや、なんだここ。ちょっと予想してなかったから今びっくりしてる。え？なんかあるじゃん。これ壊れそう。なんか塞がってんのか。だから、なんかじゃあ破壊するか、ここ。くれ！これで、増水したね。大丈夫か？めちゃめちゃ沈んでるけど。で、この先に行けるようになったと。おお、すごい、本当に道みたいになってるね。いやでもなんか不気味な神殿だな。こんなところがあったなんてすごくない？いや！ん？これが空に続いてる光か。古代ゾーラの祭殿。どうなってる？あ、でもいろんなところになんかせき止められた水があるね。はい。これどこまで上がる？あ、すごい。これで上がるとまた新たなところが壊せるようになるっていう感じかな。じゃあ次は、あ、ここも壊せそうだけど。まあでも多分爆弾矢とかで破壊できるな。あ、なんかもったいないし、タイマー爆弾とか打ち出してみるか。いきます。えい。あー、そんな感じに次元爆弾で、あー、できたできた。意外と爆弾花の代わりにもなるな。宝箱落ちてない？気のせい？これ宝箱だよね。まあ別に期待はしてない。うえこういう時の方がいいの出るな。いや、ゾーラの盾。これは嬉しい。さあ、そして、
ここまで行けるようになったな。これもう上に繋がってるのか。あ、でもなんかね、そこら辺に洞窟とかがあったりするね。こういう場所は気になるけどな。ん？え？うわぁ！さっきいたやつの、まあ、そんなに強く、うわぁ！氷ね。待って、氷はね、氷ね、マジで良くない。え、でもなんか、さすがにでも氷の敵は出てこないよな。え、こいつ、ゾーラの盾食ってた。あー、迷いじゃん！なんかまあ、いそうだなと思ったけど、えい。さあ、そして、え、ここにも、なんか、せき止められてる水、ある？もしかして。え、でもここ登れるかな？いや、登れなさそう。あ、ここは？え？なんだ、ここ。地下水路みたいになってる。いや、でもこれなんか、繋がってそうだぞ。こっち側。なんか、最後の水を開けるのに、必要そうな道だね。いや、ここを、なんか、通れルーフとかしたら、いい場所に上がれる的な。お？え？宝箱あんだけど。いや、でも、なんか、いい感じかもしれない。この案は。え？そこ、なんか石で塞がってる？あ、オパールかい！だから、この、もうちょっと進んだところから、通れルーフすればいいってことだな。ま、つまり、ここだ！絶対そうだ！ここ上行けるでしょう。はい。うわー！来たー！じゃあ、ユンボー。行け！わー！ここを、もう放水させたら、いけるね、真ん中。これ大丈夫か、リンク。いけるようになったはず。あ、大丈夫だった、リンク。あ、着いたー。すごい。あ、でも、あそこもなんか、ゾナウの手かざせばいける場所じゃん。行くぞ。これで、どんな感じで、空に行けるようになるんだ。上？え？すごーこれ！え、本当にテレポートっていう感じ？違う？え？泥が降ってきてるところが、あー！超泥水！これ上がってこいって感じでしょ？うわー！急に来た！これ登れる泥水か？あ、いや、でも登れそう、なんとか。そっか、これで、シドも登れるようになったのか。あ、リンクももう外出たか。滝だ！滝が空から降ってきたぞ。リンク、何があったんだ？君がやってくれたのか？まあでもリンクしかできないからね、これ。ゾナウの力使わなきゃいけないから。まあ、話しても難しそう。なるほど。遺跡で謎の装置を動かしたと。そして滝が現れた。まあそんな感じだな。そうか。わかったぞ。滝はゾーラ族にとっても道も同然。水の架け橋とはこれのことだったんだ。だから泳ぎながら登れっていうことか。この滝を登れば空に上がれる。リンク、さすがだぞ。来たー！ 2 回目いただきました。行こうぜ。じゃあ、空島。あ、来たー、これ。ん？ちょっと声聞こえるんじゃない？ 2 回目だから。あ、女性なんだ。ちょっとじゃあ、ミファーと、似てるのかもね。まただ。誰かが俺を呼んでいる？一体何だったんだ？まあいい。道があるなら先へ進むだけだ。そのゾーラの鎧なら君も滝を登れるぞ。行こう、リンク。これなんか、うわぁ、でもシドめっちゃ速そうだな。ちょっとじゃあシドの先に続こう。ってことは、もう本当にこの先に水の神殿があるんじゃないか。さあ、すごい。すごい、ゾーラの鎧でさ、こんだけ泳げるっていうのもすごいけどな。え、来たー。水湧きの塔。え？めっちゃ複雑。あ、でもそんなに、風の神殿より複雑にはなってはいないけど、いろんなところに宝箱とかありそうだよね。え、なんだ？え？重力が！え、少ない。え？宇宙に近いってこと？
いやでもそんなに高いわけじゃないよね、別に他の空島と比べて。あ、そして出たこの白いランプ、これね、自分の行くべき場所を示してるんだよね。これタイマー爆弾じゃん。え、怖っ。ちょっと待って、こっち側なんかあんのか。ただこれに乗るといいことが、いや、わかんない。あー、白いる。これ多分シド教えてくれるはず、この玉について。ちょっと待って、その前に、え、なんだこれ、え、よくわかんないのがある。宝箱とかも隠されてそう。なんだここは。体が軽いぞ。不思議な場所だが、今はヘドロの発生源を調べるのが先だ。手分けしていこう、リンク。ってことはなんか歩き方かわいいな。もしかしたらゴールで落ち合うパターンかもな。あ、で、あ、これあれだ、やっぱその、これ水を使って渡ると思うんだけど、あ、こっから水が出る装置なんだ、これ。来た。で、この中に入って、爆発する前に、出なよっていう感じ。やばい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 。ちょっと待って。やばいやばいやばい。あぶね。でもちょっとこの爆発ちょっと範囲広い。あ、でも水の中だけだな、この範囲は。なんか不思議。水の、アスレチックみたいなものでもあるのかな。あ、来た。あ、やっべ。あ、でも意外といける。これね、ギリギリまで耐えたら、ここでもう向こうの岸まで行けそうな気がする。もうチキンレースだね。待って、ゴーレムいる。いや、あのさ、そろそろ、あ、待って。まだ、耐えろ。もうダメ。いや、でももう行ける。よしよしよし。これさ、上等とかになってない？中等だったからさ、今まで。あ、いって、あ、妖精発動しちゃったよ。え？待って、やばい。強すぎる。びっくりしたー。え？はい、これパリーね。3、4。いや、強っ。ちょっと待って、あ、木の棒と上等きた。え、スクラビルド攻撃力18、黒ボコブリンより高いじゃん。ついに来たか、ここまで。そして今はありがたいことに妖精があったけど、もうね、実は妖精ないんだよね、俺だから、あ、これ、使えるね。この、ゴロンシーでも使ったやつ。この、あのね、水が出るんだよ、これ。よいしょ。ほら、だから、あ、なんかちょっとマリオシャンシャインみたい。ちょっと言えてなかったけど。こうやって、ヘドロをね、どんどんなくしてって、水まき。あ、いいね。そう、こんな感じで、うまく使って、どんどん綺麗にしてけ。あ、ちょっと、段差が高い。こういう場合は、投げて、あ、投げると、そっか。これ、投げたやつもそんなに飛ぶのか。あ、それは便利。ああ、宝箱ある。いや、ここ敵強いから宝箱もきっと。あ、放水のゾナウギアね。はいはいはい。まあ、実用的ではあるな。なんかこういうさ、泥を分けてったら見つかるものとかもありそうだもんな。待って、これは、もういいや、これ投げちゃおう。あ、投げながら、水が切る。あ、そこも流れ出すんだ。あれだ、チェックポイントみたいに使えるようになったっていうこと。だな。あ、これは、じゃ、ゾーラの鎧をうまく使った、この、滝登り。すごい！これ、気持ちがいいね。で、そこに祠があるので、まずじゃあ祠に行こうか。でもなんか、いろんなところ経由できそうだけどね。あ、こっからは本当に先だ。イゴションの祠。これ、多分、ボス戦最後の祠かもしれないな。浮遊する水。これでも、もっと最初の方にあってもよかったよな。えい。あ、やばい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 。あ、すごい。でも、この祠も、重力が、ちょっと消えてる。でも、これはね、本当にただ飛び出して、パラセールを使うだけ、だな。はい。え？ん？なんだ？え？え？あ、宝箱ある。だから、これを、移動させて、うまく、はい。お、これそんなに、吸引力あるんだ。はい。こん中は？いいもの来い。あ、ゾナウエネルギー。そして？これは、あ、上から落ちてくるんだけど、これ、戻れ子だね。はい、こうやって、爆発とかも巻き戻りそうだね。そう考えると、戻れ子最強だけどな。はい。ここ行って、ちょっと待った。それに乗ってく。お。なんか弾に乗ってるけど、あ、でも、あ、全然落ちてないわ。大丈夫そう。待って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 。3、4、これ、何点灯で爆発するんだ。いやでもね、
意外と、あ、意外と余裕ありそうだな、これ。で、ここは、ちょ、待って、意外と早い。待って、いける、はい。で、待って、どういうことだ、どういうこと、やばい、あ、これ、あれだ、ダメなやつ。板が、あるぞ。この板を、おそらく、くっつけんのかな、水と。でも、あ、すごい、そんなに万能なのこれ。いや、ちょっと怪しくない動き。あ、あ、怖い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 。これじゃない？これなんか意味あるでしょ、絶対。ここを足場にして、あ、なんか、あ、やべ、マジで意味わかんないことになってる。おーおー、すごいことになってる。あ、でも重さで水落ちてる。あ、これじゃ意味ねえわ。待って、これわかったわ。こんな感じでさ、はい。傾斜をつけたら、水上に飛んでくんじゃない？一回やってみよう。あ、飛んでってる！あ、乗れなかったけど。あ、もう完璧じゃん、これ。だから、はい。あ、乗れた。これでもう、上に行って、パラセールするだけだ。あー、そういう使い方もできんのか。まあ、水だから、意外と、物理の影響を受けやすいのかもしれないな。さあ、じゃあ、ここの祠もクリアしたんで、ちょっと、じゃあ下の方覗いてみる。あ、ここなんかゾナウギアガチャできるじゃん。これなんか知らないのあるかな。え、ある。あー、浮遊石ね。まあでも他あんま出ないな。え、あ、え、これブロックゴーレムだっけ。こんな感じだったよね、ブロックゴーレムって。おお、あ、ブロックゴーレム中東じゃん。俺が本当に最初の方に戦ったのも中東だったんだよね。俺よく中東から戦ったな。え、肩に宝箱乗ってる。待って。これまず、やばい。あっぷねー、撃ち抜いて、で、これしかもでもね、ここ戦いやすいかもしんない。こうやって弓のゾーン入れるし、待って、あっぷねー、攻撃もう割と避けやすい。で、一定のダメージを受けさせると、こいつ倒れてくんだけど、待って、これユンボ当てたら、うわ、まずい、これ。あっぷねー。いや、本当にこいつ意外と倒すのむずい。だから、あ、これ足から登って、こ、腰の方に行って、頭まで行った。で、ここで、待って、やばい。あ、まずいか？あー、もうなんか浮くから逆に外す。あ、出た。この体型でもね、嬉しいわ。はい、こう飛ばしてきて、で、戻れこすると、結構近くまで戻ってこれるはず。あ、うわー、戻りすぎー。さあ、これで、上まで登れたので、はい、これで、よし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 、オッケー。まず一回砕いて、これもう落下ダメージないな、多分。こんだけふわっとしてたら。はい、はい、攻撃力31の剣で、もうぶん殴りまくり。で、また復活したか。あ、出た、これ。なんか転がるモードね。ちょ、一回、これ、あ、止まんないね。うわ、ヘドロはまずいわ。これ待って、じゃあ、青森ブリンの角とかやったら、プラス13だって。こっち向け。あ、これ、来た。えい。うわー、強いね。いや、ユンボーそれ効かないぞ。あ。お、いい感じじゃないこれ。はい。もう一気に頑張りゲージを使うことが大事かもしんない、ボス戦。え？あ、倒した。いやでもね、ブロックゴーレム中途強いよ。俺よく倒したな、最初で。で、これでじゃあ、ゾーラの槍とスクラビルドすると。えい。あ、攻撃力26。そして、なんか宝箱が。これあの、ゴーレムに乗ってた宝箱か？まあおそらく古びた地図。え、賢者の石だ！2個目です。古びた地図じゃない場合もあるんだ。なんかでも、こっち側とかさ、絶対宝箱あるからね。お、あ、やっぱあった。あー、中途減ったエッジが。まあ、でももう、いろんなさ、武器、攻撃力上がってきたな。そしてなんだかんだ、この下にも宝箱がある。なんか、これ倒さないといけないやつか、もしかして。あ、そうだ。こいつらを倒さなきゃいけねえ。まあ、やるしかないな。くれ、さっきの、ゴーレムで、スクラビルドした槍。そして、あ、弓もね、これ結構強いからね、助かるんだよね。で、待って、こいつらそんな強くない。あ、やっぱ中東か。やっぱ上等っていうのは、なかなかいないっぽいね。これで、いけ、つけつけつけ。はい、ユンボーオーバーキル。え、あ、今の上等だった。まあでも意外と戦えるもんだな。
はい、じゃあこの中はこれでもね、宝箱が良さそう。まあでもやっぱ他のやつより全然強いな。そして、あ、こっから先に行くにはじゃあなんか翼がねめちゃめちゃあるんだよな。じゃあ一回セッティングして、はい、これね、こっから多分、えいで、ん？え？あー、びっくりした。そうだよね、そういうやつだよね。あ、ユンボを起動した。待って、ドラゴンいる。え、あのドラゴンは関係あんのかな。そしてこいつは、あ、でも俺もうね、だんだんけ、え、待って、こいつね中東だと思ってたんだけど、これ中東じゃない。あ、でもこれアップね、これ装備がね多分強いわ。いけ、ユンボ。はい、でこいつにちょっとその装備を抜かせるな。おそらくなんか仕掛けが、え、超弱。こんなやつに俺は負けたのか。いや、まあでもね、どんどん強い敵が出てきてる。で俺もね、ハートやっぱ少ないから結構一発でやられることが多いな。これはそこの前のところを中里の力を借りながら登ればいいのかな。多分こういう滝あすれみたいのをやれっていうことだよな。いや、でもね、もう結構地形は意外と、どうやって、う、これはね、いや、そうでもないやつと見た。やばい、この、あー、でも意外とこのためダメージ効いた。お、すごい。一回相手を空中に浮かしちゃえばもう突き放題だこれ。あ、え、なんか、あ、もう全員倒してた。うわー、上等兵隊ブレードってことは、今のやつ、上等兵だったらしいわ。いや、これは強いぞ、マジで。え、待って。なんか中等ブロックゴーレムの子は、え、これ、攻撃力 52? なんかとんでもない上がり方してない？なんで？あ、濡れてるからか。濡れると高い攻撃力を発揮するからかもしれないな。いや、なんかすごいことになってる。で、あ、ここ上がれなさそうじゃない？どうなんだろう。あ、でもこっち側から別の道が、あるっぽいな。だから多分これは戻り越して、ちょっと待て、あぶね。でこっちが、ん、なんか放水するやつがあるけど、まあ多分これ使う、うん、いや別にそんなことじゃないか。この中になんかあるとか、あ、なんかあるね、やっぱいろんな石板が。そして、いや、これね、じゃあ橋をつなげろっていうことじゃない。こういろんなところからこの石板を見つけ出して、よし、こんだけ長かったらいけるでしょう。え、あ、待って、これあれか、このさっき祠でやったみたいにさ、このただ一個だけ使えばよかった説ない？そう、これで水をこうやって斜めに上げていけるんだけど、いや、なんならこの橋でもう、ほぼ、チューリー頼む。あ、いい、いけるんだよね。お、そしてこの宝箱はオパール。まあでもオパールっぽい宝箱だったわ。もうだんだん分かってきた。え、待って、浮遊石に翼に、待って、え、シドいない？え、台車とかもあるし扇風機もある。ただ果たしてそれは必要なのか。別に使わなくてもいけそうな感じある。いや、ちょ、さすがになんか使おうか。いや、俺ね、この浮遊石だけでどうにかなると思うけどね。これを、はい、起動させて、いや、待って、これまず、お、やってるー。ちょい下で、さらに奥だね。ここ。お、いける。よし。で、チューリー頼む、いけるー。これが一番楽な生き方だな。そして、あれ、なんか俺、シドっぽい人、え、いた、シドいたわ。まあ、でも、ここに来るまでも、なんか俺さらに強くなった気がする。やはり、ここは不思議な場所だな。体が軽くなったおかげで、滝を登った時、思った以上に飛び上がってしまったぞ。俺もそれ、あった。慣れない場所では慎重に行かないとな。リンク、こっから先も気をつけて進もう。お！シドが使えるようになった。さあ、こっからじゃあ一緒に、いるね。じゃあ、シド試してみよう。これさ、バリアってさ、どういう攻撃を何回防げるんだ？いや、でもこれは先にさせない。待って。これ攻撃は別にそんな強くないな。いや、待って、でも待って。え？これさ、シドの能力で水に濡れてたら攻撃力高くなんじゃね？
ってことはもう実質最強の剣と化したな。いやだからこれさ、あのなんか低隊長さ助けないともらえなかったじゃん、ゾーラの槍。ここに繋がってくるんだよな。助けてよかった。で、この門番を倒して、よし、片付いたな。ようやくか。リンク、先へ進もう。で、こいつの弓多分隊長ゴーレムだったんだ。スクラビルド攻撃力25。ついに来るところまで来たな。あ、はい、このゴーレムの、ゴー弓ね。読み方絶対違うけど、これも強いね。行くか。え、なんか今、あれはって言ってなかった。どうなってんのこれ。あ、一応泥水ってことか。見たところ、ヘドロの滝はすべて、この上の遺跡から流れ出ているぞ。え？もうじゃあ、元凶はそこか。つまり、ヘドロの源流があるとすれば。リンク、準備ができたら乗り込もう。もういつでも万端よ。よし、行くぞ。ここを止めればゾーラの里は平和になる。そしてゼルダいるんだろうな、多分ここに。どんな風になってんの天空の神殿って。え、ここか。もうすでに水の神殿。やっぱあ、ここ全部が神殿だったんだ。でもいつもより簡単そうじゃない。多分ちょっと違うのかもね。謎解きっていう形じゃないのか。まあでも、まあ、ちょっと謎解きっぽくあるとは思うんだけど、え、どっから、おお、泥がそこか。全ての悪さしてるところはあれが、なんか今回のボスっぽくない。なんと荘厳な、こんな建造物が里の上空にあったとは。リンク、あれこそヘドロの発生源に違いないぞ。あれをなんとかしないと。まあでもただの水の実ではどうにかならないよな。この水を出せばいいってこと？そうだ、見えるだろうリンク。え、これ4つじゃない？今回あの水を使うことができれば。あ、ここに手をかざすと多分ん？何が起こるんだ今。あんまりわかんない。いつもだったら鍵が開くとかなんだけど、手かざすと多分そこもなんか門みたいになってんのかもね。はい、ワープポイントができて、さらに、あ、ここも5個だ。ん？あ、でもやっぱ1個開いてんのか。はいはいはい、これでじゃあ一気に水を流せれば。おお、でもまだ多分復活するんだよな。ダメか。だがリンク、君も見ただろう。あの仕掛けを使うのは効果があったぞ。水の量が足りないだけだ。来た、先祖様。またあの音だ。子孫よ、我が子孫よ、ここはゾーラの清き水の源。あなたの持つ力を使え。あ、やっぱ4つだ。4つの彗星を当て放てば水が集まるでしょう。わかりやすい。すぐそこにもあんの。今回じゃあちょっと簡単めか。まただ、今度ははっきり聞こえたぞ。4つの彗星、それを開けばあの水がめにもっと水を貯められるということか。よし、一緒に行こうリンク。俺たち二人が力を合わせれば無敵だぞ。ということで、これもうここに、え、なんだなんだなんだ、あ、巨大チュチュゼリーだ。ちょっと強い。あ、ちょっと強い。まあ、でもまあでもそんな強くねえな。このこれは下っていうことか。つまりここには下がある。あるね。うわ、炎が出てる。これどうにかして抑えながら行かなきゃっていうことか。やって考えると意外と広いな、このステージ。じゃあまず、じゃあいろんな各島々を回ってみようか。この島は何があるんだ。はい。うわ、でも、え、本当にもう全部上級じゃない？ここら辺のゴーレムたち。あ、でっけえ弾あるわ、てか。これ絶対なんかヒントになってる。
あっぶねえ。このゴーレムたちはこのクリティカル当てるとちょっとひるむからね。うわ待って、こいつ火の矢とか普通に撃ってくる。でしかもね、こう吹っ飛ぶ時のね対空時間も長いんだよね。これは逆にいい感じに好きになるんだけど、えい、オッケー、よし。これ待って、棒弓か。あ、棒弓だ。俺弓弱いからね、助かるわこの棒弓は。まあこの弾なんだけど、まあ、この弾どこに使えるんだ一体。じゃあまずこっち側、あーなんかいる。でも意外とこの風の能力使えば渡れなくもない、全部。さあまあでもこいつらの倒し方はもう分かってる。はい、こいつも倒して、で、はい、上がります。で、これはどうなってんだ。あ、水車を回せっていうことだな。だからこれもね、もうね、実はね、祠でやったんだよね。まずじゃあここに1枚、そしてもう1枚もこの逆側らへんにつけたら、はい、これで、わー回るー。これでね、電気つながったらどうなる。あ、そこになんか置けないかな。これなんかつなぐための架け橋になんない。あ、なるんだ。え、これなんなの、てか開いた。これまずじゃあ1個目だ。じゃあ電気をつなぐ、え、なんだ、見ろリンク。あ、そうか、これを水車を回してくれるんだ。多分これシドの力が必要なはず。これでえい、おー1個目、こんな感じか。で残り3つだね。これで水栓を開けられたらいい。これで残りはあと3つ。あと3つ。これ次はどこだ。この先に一つあるね。これで、なんだそのぐるぐる回ってるやつは。うわー、そして、まあでも、そっか、この対空時間が長いと、滑空しながら弓打つ時間が増すのはいいことだね。あ、え、なに？あ、ゴーレムってさ、もしかして、水に弱いのかもしんない。今のを見て思った。そして、あー、これなんだっけ？これでも、浮遊できるから、え？これで、この真ん中のやつに何をするんだ？え、待って。えい。なんかがあるんだよね。え？あ、ヘドロだ。これをさ、たまたま水の矢で撃ち抜きました、みたいなこと。できねえか。これだから、待って。あ、これでさ、この、空中のため期間使えば、あ、いける。いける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 。で、ほ、待って。あー！あ、でもこれ。あ、なんか止めるスイッチがあるわ、これ。あった。ここ！はい。これ2つ目だ。ま、ここまでは、正直、ま、意外といけなくもないような場所だったな。はい。2つ目。これでも、今回のボス、どんなやつなんだ？いいぞ、リンク！あと2つの推薦を開ければ。さあ、じゃあこの丸い玉を使う時が来たな。3つ目と4つ目どこに玉を使うんだ。ここもね、浮遊石がある。まずね、ちょっと制御た、いや、ここかー、ここだ。なんかでもちょっと意味深な形があるけど、なにこれ、え、なに、え、な何の壁これん。あ、そして待って、これ上に上げると水が放出されんのか。そういうことか。よし、これでじゃあ水がなくなった。あー、上がってきた。なるほど、だから浮遊石をここにはめて固定しろっていうことだな。ただまあ、まず弾を持ってこないことには始まらない。浮遊石に弾つけて持ってこれるかな。だとしたらすごい万能アイテムになりかねないんだけど。えい、あっちまで行ってるかな。落とすぞ。えい、あ、あぶねえ、ギリギリ引っかかった。で、まあつけられるっちゃつけられるんだけど、これね、上に上がる手段がね、なかなかないんだよね。まあいいや、これ一回起動させます。で、こうやって移動させて、で、これらへんにいるともうね、そっから取れるようになるはずなんだけど、いや、こっからどうやってそっちに向かうかなんだよな、問題は。これ待って、これ水発射する装置じゃない。だからこうやってやれば水発射してくれない？きたー！
っぱいろんなところ割とヘドロで塞がってるところも多いな。でこれ掴める？あれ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 、ギリギリ掴めない。あ、掴めなさそう。だからはい、あ、すごい、うわ、心配になるくっつき方してる。でこれで、あ、弾持ってこれた。でまあ浮遊石は外してここに接着して、これね、起動するとその場でね固定されるから、はい、離すとほらもう離しても大丈夫なんだよね。これでじゃあはまった。でそこか、これでじゃあもう3つ目かってなると、やっぱねこの一番身近なところがねラストになりがちなんだよな。いくぞ。はい、これで3つ目。よし、次で最後だリンク。よっしゃ、次が最後だ。なんでそっか、地下か。え、これどうやっていくんだ。これね、まあいろんな行き方まあるっちゃあるんだけど、こういう日はね、まあ例えばまあ石像をスクラビルドするとかね、そんなんなくても台車をさ、ちょっとこれただやりたいだけなんだけど、スクラビルドで盾、これで、はい、あ、いい感じの盾じゃん、この台車の盾。これね、意外とね、防げたりするんだよね。え、待って、上からの攻撃きつくない？ふぅ！だ、ダメだ。これさ、シドの水のベールでさ、一回どうにかならない？ふぅ！あ、なるんだ！はぁー！だったら結構簡単かもしれないな。はい。浮遊石と、なにこれ？ちょっとよくわかんないけど、まあ、とりあえず浮遊石置いてみよう。はい、ん、あ、火が止んだ。そしてこっち、あー、ここも浮遊石がある。どういうか、あー、弾があって、これでもさ普通に持って投げて、あ、すごい、めっちゃ飛ぶ、超遠投できるじゃん。これを、はい、こんな感じで取り付けて、でもうねここまで行けば、はい、置けるよね。オッケー。あ、やばい。ただ、俺がここに登れるかが心配。よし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 。これで、どうやればいい？あ、これも、浮遊石使う感じかもな。まあ、一応、支える感じでね、いてあげて、えい。大丈夫これ。大丈夫っぽいな。閉まらないこれ。あ、閉まっちゃう。いや、これもうね、真ん中に、つけちゃっていいな。で、これで、はい。こう。あ、いいんじゃない？これで。オッケー！閉まってないね。なんで、はい。行くか。これで最後だ。来たー！ 4 つ目！どんなボスが出てくるんだ？やったな、リンク！これで全ての水を満たせたぞ！もう一度、中央の水星を操作だ、リンク！いやでも、なんかヘドロのモンスターとか、汚そうだな、正直。まあでもこうなったらもう、このゾーラの槍つけて、これでも一生攻撃力52だな。なんでだろう。いや、このなんか、重力に関係あんのか。まあでも、これはね、ありがたくボス戦に使わせていただこう。そしてなんか、あそこにいる魔物が、どんな感じで出現するのか気になる。一気に水かかったら。よし。行くぞ。もうゾーラの里がかかってる。もう早めに終わらせないとヨナさんもね、大変だろうしな。いやもうこのブクブクなってるのがもう、奇妙すぎない？やばい魔物がいそう。え？なんか出てきた。おお、ヘドロが消えてなくなったぞ。これでサドモ。後ろ。え、なんか意外とちっちゃい。なんだ。え？オクタコス？弱そう。いや、体の大きさで判断しちゃいけない。お前がサド。いや、こいつ魔
物を出せるのか。踊れ、一度に行く。やるしかねえな。おい、どうなってるこれ。ちょっととりあえず牽制ユンボ、ここ俺たちも協力して対抗するぞ。いや、そうだな、これ俺たちでどうにかするしかない。あっぶねえ。これさ、この対空時間が長いのをうまく使え、いや待って、いやこれシドの能力だ多分。ここ、あそうだ、水だ。だから止めるぞ。あ、こいつなんかヘドロが溶けてこいつだけになった。やれやれやれ。うわすごい、なんかめちゃめちゃ、うわー壊れたー。やばい、もうじゃあ上等兵隊ブレードで行くしかないか。いや、もうゾーラの槍は頑張ってくれた。なんだこいつ、なんかマジでよくわかんない。逆に俺ちょっとちっちゃいやつの方が苦手かもしんない。うわ弓も壊れた。じゃあ豪弓使うしかねえか。でシドのこの水の能力使って、でもね外さないようにしないと。えい、待って、届かなかった、危ない。もう一回上がってくれしろ。よしよしよし。でもうこれね結構近づかないと。ここ、え、いやこれね、いける状態といけない状態がある。今だ、今がいける状態だ。出てきた時か。ああ、危ない、怖いって。待って、今こう、よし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 。でここで、よし、待って、これね、ため攻撃ができねえ、こいつが移動するせいで。ちょ、移動の仕方が。待って、やばい、ヘドロに逃げられるとちょっとね、厄介、これはこれで。いけ !3 人の、この賢者たちで。うわ、厄介すぎないか、あいつ。届け。はい、あ、一応ね、食らっているけど、意外と、HP 多いな。しろしろ。これでも、半分になったら、こいつ多分、変形するよな。出てこい。今、やば、危ねえ。今水のベルで守られたけど、水のベルかけてなかったら多分怖かったな今。で届けさ、うわー、ちょ意外とねこのね攻撃ね短いんだよね。でもうこれぐらい近づけ。よしよしよし。で出てこいタコ。はい、あ、やばい、このね体験だとちょっと攻撃入り、いやー転んだ転んだ。今や、今やれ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 。弱い者いじめみたいになってる。あ、やばい、やばい、スケが帰ってくる。これさらに巨大ななんか魔物とか出したりする。うわヘドローあんのめんどくせえこれ。あ、でも魔物自体は変わらない。うおー、もうとりあえず水で流して。いやでもねこれやっぱシードの攻撃は相手の衣を剥がす。いってやば、もう俺攻めにしかいかない。くらえ、オッケー。で、いくぞ。こいつね、2回攻撃やってたら、こう倒れるから、やれやれやれ。いや、待って。やばい。え、ヘドロの中泳げんの？うわ、ちょっと厄介すぎない？それ。だから、もう、ダメだ。しかもこいつ、ヘドロ作り出してね。あとは、俺が水飲みで、うわ、でも水飲み少ねえ、俺、あと。ヘドロの攻撃しつつ、このヘドロを剥がせるような、攻撃の仕方がいいけど、あ、これまずい。あっぶね。大丈夫だった。うわーなんかヘドロ降ってきた。ただ待て、お前ちょっと頼む、あんま移動しないでくれ。うわ待って、この状態になったあいつ厄介すぎるな。これやっぱ槍の方がいいかもしれない。はい、じゃあこの攻撃を避けつつ、これでもう一斉に攻撃するぞ。はい、ついて、うわで、ユンボーやばい、早すぎるあいつ。届け、当たった当たった。よしよしよし。これ、ユンボーの能力で当てたらひるむ。だから、今のうち。これやっぱみんなの能力が必要なんだ。さらに、もう一攻撃。いや、これ、次、あの状態にしたら、いけるか。あと少しだよな。うわ、ヘドロ降ってくる。ま、でも俺水のビールをつけてるし、いけ。よしよしよし。ユンボー用意。はい。いや、待て。ちょっと早すぎた、ユンボー当てるのが。だから、はい、今飛んでるうちに、後ろから、いや、これでもまだ足りない。あ、でも、あ、これでも落ちた。あれか、飛んでる時に撃ち落とせるのか。よーし！いや、こいつね、厄介ではあったわ。ちっちゃいから、的が小さい。おーおーおー、さらにちっちゃくなってる。でも、おー、
今回でもゼルダの姿を一回も見てない。今どこにいるんだ。もうここにはいないのかな。わあ、ヘドロ浄化された。いやー、これ嬉しいわ。でも、もう急に綺麗になった。で、ここが綺麗になれば多分全て綺麗になれるはず。水が、いやでもね、俺ゾーラの里やっぱ一番好きだから、やっぱここを守れてよかったね。あ、もう秘跡も泥まみれになってたんだ。さあ、じゃあまたハートが一個増えたな。いやでもね、相手マジで強いわ。今回本当に強みを感じた。特にあの上等ゴーレム、いやもっとハート必要かな。さあ、そしてついに3つ目の秘跡だな。え、でも今回賢者めちゃめちゃ役立ったしね、みんな。またこれ先祖様の話が見れるね。我が血を継ぐ者、シドよ。その声はさっきからずっと俺たちに話しかけてきていた。私はこの人か。あなたの遥か遠い祖先、初代ハイラル王に仕えたゾーラ族の戦士にして水を司る賢者。あなたの流れるような戦いぶり、見事でした。さすがは我が子孫、ゾーラの誇りです。あれは先祖の顔を見たくね。ヘドロの元凶であり、魔王によって差し向けられた魔物。その目的は、先ほど触れた石、秘跡があなたの手に渡るのを防ぐことでした。魔王と秘跡だって。そう、これからのあなたにとって重要なことなのです。だからどうか聞いてください。封印戦争の悲劇、そして我が一族の運命を。これで封印戦争ゾーラ族編だね。この地にハイラル王国が樹立され、間もなくのこと、罪なき人々を襲い、その国を滅ぼさんとする巨悪が現れました。それこそが魔王ですが、それに対抗すべく初代ハイラル国王ラウルと6人の戦士が立ち上がったのです。ラウルは魔王と戦うための術として秘跡を私たちに渡しました。それは持つ者の力を倍化させる秘宝。これ6人だから、ラウルのお姉ちゃんもいんのか。水の賢者として秘跡を携え戦いに臨みました。しかし奴は強大でした。我が水の守りも貫く苛烈さ、恐るべき俊敏性。ついに国王ラウルは魔王を倒すことはできないと悟り、己を犠牲にして封印することで戦いを終わらせる選択をしたのです。それが封印戦争。またなんか新しいことに気づくかな。あ、ここじゃん。6人の賢者が1人、時の賢者が私の元を訪れ、ゾーラ族の運命を決定づけました。これが絶対にゼルダなんだよな。いずれ魔王の封印は解け、再び動き出します。そうなった時、対抗する力が剣士リンクには必要。お願いです、水を司るゾーラ族の力を貸してください。我らに成すべきことが定まった瞬間でした。魔王討伐は我らの悲願。我がゾーラ一族は
魔王復活の時、再び水の賢者として目覚め、剣士リンクと共に戦うことを誓います。それぞれの先祖の喋り方が違うのもいいね。これが、まあ、ただ内容的にはほぼ一緒だね。我が一族の運命です。あなたたちの活躍でゾーラの里は救われました。しかし魔王復活は近いでしょう。我が子孫シド、どうかこの秘跡を継承し、私が時の賢者と交わした約束、剣士リンクと共に戦う誓いを果たしてください。いや、ここね、俺一番好きなシーン、これで秘跡をもらった時のあの賢者たちの反応がマジでリンクとそれぞれ違くていい。俺の運命、俺はここに里を救いに来たつもりだったが、ハイラル全土を救えと託されるとは。ご先祖様のように俺もハイラルを守ってみせる。奇跡は俺が受け継ぐぞ。やっぱシドいいな。この時めっちゃ綺麗だな。先祖はさっき手にはめてたよね。来た。やっぱ同じ位置。かっけー。俺は水の賢者、見ろ、これが賢者の力だ。さあリンク、手を。いいな、このしゃがんでちょっと身長を合わせてる感じ。あ、そんな感じにいけるんだ。水の賢者シドの名において君と共に戦うことを誓う。受け取ってほしい。これがその証だぞ。人差し指か。これでもあと2本余ってんの気になるな。おお、3人目の賢者。その指輪で俺の力はいつでもリンクと一緒だぞ。改めてよろしくなリンク。さあ里へ戻ろう。あ、ドレファンを、うん、あ、でもなんか泥が消えてる。これ元気になりそうだね。いや、そしてオーザーどうなるんだこれ。いや、またまたやったよ、この石像の二人が。もう一気に綺麗になるんじゃない。よかった、これで綺麗なゾーラの里が戻ってきたな。おー、綺麗になってる。リンクさん、お帰りなさい。見たかリンク、ヘドロが綺麗さっぱり消えたぞ。めっちゃ綺麗さっぱりだね。おかげでゾーラの里と民は救われた。いくら言葉を尽くしても足りぬが、礼を言わせてほしいぞよ。ドレファン王もなんかすっかり元気になってるな。俺、ムズリからのお礼欲しいな。この左側のちっちゃいやつね。ムズリ？あ、ない。してしろよ。え？来るか？リンクの助けがあったとはいえ、里を救ったこたびの活躍、見事ぞよ。いや、もう本当にシドがいないとどうにもならなかったからな。もうお前は我が跡継ぎとして申し分ない。これを機に、わしはお前に王位を譲ることを決めたぞよ。
急に何を言い出すのです、父上。いや、前々から考えておったことだ。シドよ、お前はヨナと手を取り合い、新しき王となり、二人で共にゾーラの里を導いてゆくのだ。俺が王に。ついにか。これ何、シドなんて言うんだ。うわ、なんかいい雰囲気。俺なんか後ろのやつもちょっとなんか察してない？ありがとうございます、父上。必ずや期待に応えてみせます。いや、よかった！いや、ついに、シドが王座によく言ったぞよ。さあ、新王の冠をここに、ハイラル1の剣士が見届け人ぞよ。そうだよ、ハイラル1の剣士いるよ、ここに。いや、もうシドは王の器だろう、完全に。皆の者、静粛に。あ、ムズリいや、なんか俺、でっか武器。父ドレファンよりこの冠を受け継いだ。今この時より俺は王となった。ああ、そして同時にヨナを王妃に迎えることにしたぞ。おお進んだな。ヘドロの脅威は去り、私たちは怯えることなくこの美しい空の下で泳げるようになりました。それは指導王とここにいる剣士リンク、そして里の皆の協力のおかげです。私はこの里の一員になれたことを誇りに思います。ですが、全てが解決したわけではありません。そうだ、ハイラルの血が不穏な波に揺れる限り、手に入れたゾーラの平和も簡単に泡と消える。今度はゾーラ族がリンクを助ける番だぞ。皆も力を貸してほしい。我が妻ヨナと王としての俺の初仕事だ。でっかく出たな。ゾーラの里以外にもハイラル全土だぞさてリンク、ゼルダ姫の剣だが、奇跡を手にしてみた光景で時の賢者と呼ばれていたあの女性、生き写しなんて言葉では済ませられない俺たちのよく知るゼルダ姫だった。やっぱそうだよね。で、今回やっぱゼルダ姫出てこなかったな、普通に空では。対して里に現れたゼルダ姫は父上を襲った。遥か過去ご先祖様の時代と今この時代にいるゼルダ姫は別人なのか。うむ、どちらにせよ探し出して直に聞けばいいぞ。リンク、王となったばかりで一緒に行けなくて申し訳ないが、姿を消したゼルダ姫の行方について引き続き情報を集めておく。またゾーラの里を訪れてくれ。リンク、俺と君はいつも賢者の力で結ばれているぞ。いや、そうだな、もうこれでシドの力を呼び出せるからね。来たー。なんだかんだゾーラの里一番悲惨だったからさ、綺麗になってよかったね。これじゃあこうクリアした後にいろんな人の話を聞くのがいいんだよね。こうお礼される。じゃあまずドレファン王から。あ、ドレファン王、やばい、ドレファン王、ドレファン王喋ってくれ。あ、話す、あ、こっからじゃないと話せないんだ。リンクよ、そなたには感謝してもしきれぬ。そなたの旅はまだ続くだろうが、ゾーラはそなたへの協力を惜しまぬぞよ。もちろんわしにできることがあれば何でも言ってほしい。王の鱗ください待って、え、これ、あー、全部使い切ってからじゃないともらえないんだ。これからどうするの。うむ、王位は指導王に譲ったことらしな。指導王、いいな響き。ワコードたちを見守りつつ隠居の身として自由にやらせてもらうぞよ。世界の危機を乗り越えたら若い頃のようにムズリと諸国漫遊しても面白いかもしれんな。これじゃあムズリも付き人みたいの引退なのかね。リンクも達者でな。ムズリ、俺はお前にお礼を求めてるんだよないつもこいつ高圧的だから。おー、リンクよ、よくやってくれたぞら。よくやってくれたね。お主の助けもあり、指導は誠ご立派になられた。わしも安心して里を離れられるぞら。あ、でも離れちゃうんだ。まあこのドレファン王と一緒に
なんか旅行するんだな。実は里の代表としてプルア殿のところへ赴くことになってな。あ、じゃあまた別の役割があるんだ。ゾーラの兵士と共に力を尽くすつもりぞら。まあ、こう見えてムズリはね、やっぱ有能そうだからな。お礼聞けたのでよかったです。シド、リンク、また旅に出るんだな。姿を消したゼルダ姫の行方について引き続き情報を集めておく。ゼルダ姫の捜索は容易ではないだろう、うん、だが何があろうとも俺は君と共にある。いつでも呼び出してくれ。いやー、シド、やっぱまあ昔から立派だったけどな。ん、あ、これあれじゃん、なんかイムと、これもう一人の付き人か。あ、なんかどうした、なんか怒られてる。あ、リンク様。え、リンク様、私としたことが。二人とも意外とおっちょこちょいだからな。元はといえばあなたへの仕事がはかどっていないのが原因でしょ。まあ、まだ慣れていないんだろうな。え、リンク様へ贈呈するためのゾーラの兜が空魚に収められているかもしれない。え、そうなの。え、だったら俺空魚見つけてこようかな。あ、これでもなんかゴロンシーにもあったもんな。そして最後、あ、ヨナさんの話も聞きたいな。あら、あら、リンクさん、この度は本当にありがとうございました。里を救ってくださったリンクさんへお返しができないかと考えていたのですが、実はゾーラのスネ当てすごいな、これゾーラ装備全身揃うんじゃないか。え、これゆず、あ、見つかってないんだね。これは古代ゾーラの祭殿。え、ゾーラの祭殿ってあれあったよな、あの地下だよなじゃあいろんなところに隠されてるな、ゾーラのすね当てだったり頭だったり。まあでもこれでまずゾーラの里が綺麗になってよかったな。まあ次は、まあ一回この中央ハイラルに戻りつつもこっち側だな。ってなるといよいよ最後の一つなのか。まあじゃあ行くか。